です。やっとこさ来ましたよ、朝比奈レーシング。はい、これねマフラーを作ってもらいます。もともとねストレートトリプルのやつで作ってもらおう思ってたマフラーなんですけどね。はい、これ乗り換えちゃったんでねこれにつけてしまいます。ということで、ね、また朝比奈さんの方まで行きたいと思います。またね後で音とかもねちゃんとやりたいと思ってますんで、よかったら引き続きご視聴よろしくお願いします。はい、じゃあ朝比奈さんで作ってもらったやつがね完成したんで、取り付けてみました。ついてる画像はねあんな感じなんですけど、スリップオンになります。はい、で内径とかその辺もねまた希望のでお願いして、出し方もね全部お願いして、はい、これで取り付けてみました。どうですかね、動画で聞こえる音的にちょっとスクリーン開けてみましょうか。スクリーンシールドこんな感じです。でつけてみてすぐ分かったのが、加速時の浮き上がり、あと伸び、まあ、全体ですね。どっちかというと体感よく動いてきた加速かな、初めのねブーっていくときに信号待ちからスタートとか全然変わりました。はい、もうかなり抜けがいい、回転がいい、なんていうんやろ、もうすごいいいですね。はい、俺はだいぶ満足ですね。はい、っていう感じでね、これ朝比奈さんね、まあ、一応僕もマフラーねいろんなあって、正直 SC も中古で出てたんでそれ買おうかなって思ってたんですけど、やっぱりねここにたどり着いちゃいましたね。はじめそのストリモで売っちゃったから注文してたのどうしますか、もうすぐ行けますよって言っていただいたんですけど、どうしようかなと思ってたけど、はい、じゃあやっぱこれにつけますってことでね。はい、まあ、結構長いこともあったんでね、おピロリン、はい、長いこともあったんでこれにしてよかったかなと思います。じゃあちょっと開けてみますね。こんな感じですね。程よい音やと思ってます。動画的にどうかな、まだね上げてないんでわからないですけど、前がね純正オプションのアクラフォやったんで、今回は、はい、またね自分でもすぐ変えれるようにあえてスリップオンにしたって感じですね。もう全然こうばらつきがないというか、伸びがスーッと上がっていく感じのマフラーで、前にもね昔好きでよう言ってたんですけど、朝比奈さん爆音やとかよう言わはるんですけど、いや本番にねちゃんと考えられ当たり前だけど考えられてね作られてるマフラーなんでね、ぜひぜひ。ちょっと今ねやっぱ材料がなかなか入ってこないから待ちが長いらしいんですけど、まあよかったらねこうパンダの動画見た、ほんでちょっと作りたなったとか言ってもらったら、はい、またいいかなと思います。トンネルこんな感じですね。ね、マフラーだけの音の動画も撮りたいなと思ってます。あこの朝比奈さんの音好きっすわやっぱバイクってマフラー大事ですよね皆さん、まあ、見た目もそうですし、僕はねやっぱ音大事ですね。あどうですかね、よかったら音派見た目派両方派
よかったらまたコメントください。はい、ということで今回は、朝比奈レーシングさんのスリッポンマフラー変えてみた。まだあの概要欄ね、下に URL 貼っ付けときますので、よかったら飛んでホームページ見てください。もしかしたら僕のこのバイクも写真まだ後々開けたりしてくれはるかもしれないんでね、はい、よかったら見てください。本音で終わんのもないやろ。よし、そしたらね、今から、特殊船舶免許の講習していきたいと思います。ではご視聴いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。